まあ、ある種実力は、まあ、頑張って蓄えていく。でも、やっぱりお金をちゃんと得られるような、そのいい人のつながり、いいご縁っていうものは、一体どのようにして作っていけばよいんでしょうか。正直なことをもう言うと、私も今とっても生活を支えられるようなほどの収入は実は全然得られてなくって、まだまだ家族に甘えさせてもらいながら、一生懸命今後チャンスがいただけるように生きてるっていう感じなんですけど、まあ、ご縁の作り方っていうと、私もどうやったらここから先に進めるのかなっていう、ここから未来のわからないことに関しては、今でもすごく不安ですし、本当に毎日試行錯誤しながら、普通に不安 皆さんから見たらこうどっしりしてるように見えたりとか自信があるように見えることもあるかもしれないんですけど、全然そんなことなくて、毎日頭をぐるぐるしながらやってるので、それはきっと誰でもがそうだと思うんですけど、ただまあ分かっていることとして、自分の今まで過ごしてきた過去から今の自分っていうのでご縁っていうのを振り返ってみると、やっぱりその活動を一生懸命やってるとご縁って広がるんだなっていうふうに思うのはあります。で、まあいい出演した先でも気づいたらギャラが1枚減ってたとか これは私の交渉が下手だったんですけど、若い時はやっぱそういう失敗もあったりして、なんかしんどかったなって思うこともあるんですけど、ただ私が思うのは、そのご縁っていうのも各ご縁っていうのがあって、そのご縁がそれぞれ今後つながるかつながらないかっていう2択を持ってると思うんですね。で、その時ではそのご縁がどうなっていくかって未来のことは分からないんですけど、結構私が思うのは、ご縁つながった先でそのご縁がつながって、それがずっとつながってっていう、そのサイクルが繰り返されることで、大体その私たちみたいなパフォーマンスってリピートって難しくて、まあ回してくださる方でも3、4年は絶対間空けないと同じ人ばっかりパーティーに呼ぶじゃないかってなっちゃうので、大体その超定期収入ってファンの方でもライブには来てくださってもパーティーに毎年呼ぶかって言ったらそうじゃなかったりするんですけど、っていうことはやっぱり絶対数が多くなるとか、ご縁が広がっていくことで仕事が回っていくので、同じ人がリピートっていう形ではないんですけど、やっぱりその行った先でのご縁っていうのがつながらないパターンもちろんたくさんあるんですけど、つながってつながってっていうのはすごく私も大きくって、すごい分かりやすいところで言うと、なんか大学の時のお友達経由で特技持ってる人を探して、俺イベントやるんだよねって先輩がおっしゃったところに出たところで、ジャグリングの日本記録を持っているお友達、今も仲良いことであったりとか、版画とかアート作品で絵を描いてる画家のお友達ができて、その画家のお友達さんの師匠の方のイベントに出ることになって、そこでつながった音楽家さんだったりアートディレクターさん関係だったりからホームページを作ってもらってとか、講演に出てもらってとか、そういうやっぱり行った先のつながりっていうのは、最低限自分が毎回いいパフォーマンスを何かしなきゃいけないっていうことは一生懸命やっておくことかなと思うんですけど、やっぱ広がっていくのだなっていうのはすごく思ったりします。まあ、なので毎回そのいいご縁をもらえるっていうのは絶対そんなことはないんだけど、ただまあ最低限自分が納得ができるというか、頑張っていいパフォーマンスを毎回持っていけるように努力していくっていうことが、なんかそのいいことをつなげるための条件になったりするのかなとか、そういうふうにはちょっと思ったりします。そうなんですよね。そこの中で安定性っていう言葉が多分きっと高校生の頭の中に響きますし、あと親御さんからも、もう耳が痛くなるように言われると思うんですね。安定してないじゃないのみたいなっていう、これはもうアーティストパフォーマーの方に本当に共通することばだと思うんですけど、安定性という言葉についてどういうふうにお考えているのか。ね、その安定性っていうものはやっぱり作りにくい中で、そのお金とか暮らしっていうふうなところを、まあ、どのようにして実質的に成り立てているのか、マインドセットとして考えているのか、ぜひお伺いできればというふうに思います。そうですね、もう安定性っていう話で言うと、まあ、例えばいろんな業種の中でも、いわゆる公務員さんは安定性があるっていう言葉って、どこにでもどの業種に関しても言われると思うんですけど、まあこういう仕事っていうのは、特にパフォーマーの方ですね、インストラクターの方は自分から教えさせてくださいだったりとか、教えてよって言われることで、まあ会社に入るまでじゃないですけど、バイトとかにまあ近いですかね、毎定期的な収入を得られる仕事なんですけど、パフォーマーっていう
形だったりとか、まあ、特に人から依頼を受けて仕事をすることがいい形というか、活動の仕方としていい形って言われてる仕事っていうので、特にまあアート系になると、まあ、ちょっと暮らしにまだ密接じゃないテーマだったりするので、やっぱり不安定要素はとってもとってもあると思います。でさっきも言ったみたいに、ご縁がたまたまつながらない時期だったりとかも、というか波が激しいというか、私も本当にもうこれ仕事が来ないかなって何回も思ったことありますし、不安定っていう意味ではもう不安定だということははっきり言えるかなと思います。でその中で私、まあ、みんなが持つ悩みなんですけど、ここで活動を不安定な中で続けるのか続けないかっていうので、まあ私はたまたまそのいろんなご縁が重なって続けさせていただいている方なのかなと思うんですけど、こういう不安定な仕事だったり、レアな仕事というか、教室に一人いるかいないかみたいな仕事ってなると、辞める理由っていうのは本当にいくらでもあるんですよ。例えば今の不安定っていう部分で、不安定だから辞める、もう分かりやすい理由ですし、実際にそういうことが理由で辞められた方とかも、いや実力はあるのに辞めてる方とかいらっしゃるかもしれないんですよね。で、まあ、別にその続け方としても、仕事として本職として続けるのか、あるいはそのもう収入は別のとこで得てしまって、それもそのなんていうか、まあ、2倍で言うと本職の方がかっこいいとか、それで身を立ててるっていうイメージに見えたりとか、え、あれでしょ、副業ぐらい趣味レベルでしょとか言って言われる方とかいるかもしれないんですけど、そこの見栄えに関わらず、本人のクオリティは同じであっても、その両方の続け方、その例えばアートだったり文化だったりを自分がどういうふうに続けるかっていうのは、そういうだから安定性をそこにはもう求めずに、別で安定性を得てしまうっていう方法もあったりするんですね。で、まあ、そういう方は全然素晴らしくて、私のよく知ってる知り合いのミュージシャンさん、一緒にやってくださってる方も、実は別のお仕事を持たれてるまま音楽の方をされてたりとかあるんですけど、まあ、私は実はその安定性が全然ない方のパターンの方で、まあ、ただその辞める理由がたくさんある中で、私はその両親、家族も応援してくれてて、就職をしてほしいとか、例えば早く結婚してほしいとか言わずに、好きなことを小さい時からまあダンスを応援してくれてるんですけど、続けたらいいよって言ってくれてたりするんですね。で、私は進路のことを学校の先生に相談したことがあって、高校3の時の、担任の先生に、大学の時に、いやまあ就職氷河期ですし、一応就活はしようかなと思うんですってポロって言っちゃった時に、いや清香はねダンスで一本で行った方がいいと思うんだよって言ってくれて、私はそれでキャリアセンターに行かない決意をしたんですけどでもやっぱりそこで辞める理由がいくつもある中で、周りが私は応援してくれたっていう状況がありまして、そんなことってとっても貴重だと思うんですね。だから辞める理由がたくさんある中で、辞めない理由があるんだったら、私は続けさせてもらうっていう、ありがたいと思いながら続けさせてもらうっていうのが一つの恩返しかなと思ったりするところはあって、でまあ、もちろんそのどうしても条件が合わなかった場合に、やめなきゃいけない、手放さなきゃいけない、その時間を別のことに使わなきゃいけないってことはあると思うんですけれども、なんかそのこの仕事一本で行って、それで収入して食べていかなかったら、この文化はもう切り捨てて人生を歩まなきゃいけないって私は全然思わずに、感謝してその文化に出会わせてもらって、自分の才能が開花させられる文化があるんだったら、大切に一緒に歩んでいくっていう生き方もあるんじゃないかなと思って、今は収入という課題に戦いながら頑張ってるっていう感じで